はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィジュです。まずはちょっと候補ね、聞いてもらいたいと思います。武田、北条、今川、この3つの大名家の間には同盟関係が結ばれていた。しかし桶狭間の戦いで今川家が織田家に大敗。それが三国の関係にも暗い影を落とす。折しも武田家では今川派であった信玄の嫡男慶喜が謀反の疑いで幽閉され、間もなく命を落とす事件が発生。対今川の姿勢をめぐり武田家中は揺れていた。はい、ということで今回はですね、戦国無双真田丸の続きをプレイしていきたいと思います。前回はですね、川中島の戦いだったと思うんですが、今回は駿河侵攻ということで、まあ、今川攻めに伴う北条絡みのところですね、お届けしていきたいなと思います。正幸、今川攻めは避けられませんよ、勝頼様。またお見通しか。悩みがあれば勝頼様は私をお尋ねになる。そして今悩みの種といえば他にございますまい。ひどいな。私とてただ友の顔が見たい時もある。それは妨害の幸せけれど、今は違いましょう。慶喜様のことをお考えて。今川の姫を妻に持つ兄上は今川攻めに当然反対だった。それを疎んだ父上が慶喜様に謀反の罪を着せて死なせた。そうお考えですか。バカな。父上は誰よりお悲しみだ。さようなことがあるはず。同感です。親方様の決意はさようなことで左右されるはずがない。正幸、どんな悲しみも親方様の歩みは止められない。ならば勝頼様の務めはそんな親方様をお支えすること。さように惑うばかりで何となさいます。そうか、そうかもしれないな。跡取りなどになるとそうして叱ってくれる者も少なくなった。礼を言う、正幸。何の無礼打ちかとヒヤヒヤしておりましたぞ。だが苦しい戦になるのは間違いあるまい。兄上や虎政らを失った痛手は大きい。なればこそ策のふるいがいがあるというもの。お前は全く頼りにしている。はは。父上の王道がなればかような思いをすることもないのだろうな。はい、というところでですね、今日から実はタイの方に遊びに来てます。でこちらの収録はですね、タイに来る前に収録をしていますので、ちょっとその点だけねご了承いただければなと思います。あとですね、前半部分は、前回同様実況は後撮りにしています。で後半のですねアクションパートに関しては、プレイしながら実況してますので、ちょっと前半後半で実況のスタイルが少し変わっているというところもですね、申し訳ないんですけどもご了承いただければなというふうに思っています。で今こちらが成長した信行と雪村ですね。そうか。兄君を失われておつらいでしょうに、優しくしてくださいました。勝頼様の兄上様はどうなさったのですか。ゆえあって遠くへ行かれたのだ。そうなのですか。我ら兄弟はそのようなことはありませんよね。ずっと一緒です。ああ、そうだな、雪村。
大河ドラマの真田丸の方はもう残すところあと3回とか4回とかもそれくらいしか多分放送が残ってないんですよね。2回か 3回かな、確か最終回がいつだったかというと18日の日曜日が確か最終回だったんじゃないかなと思うんですが、そう考えるともう残すところあと3回なんでね、だいぶ日曜日のね8時楽しみにしてたんで終わってしまうのはちょっと残念ですよね。まあただ来年の大河ドラマ戦国時代、井伊直虎柴咲コウ主演ということで、こちらもね僕実は柴咲コウ何度か動画の中でもお話してるように大好きな芸能人なんで、これはねこれですごく楽しみにしてるんですけどね。まあとはいえやっぱりね真田丸が終わっちゃうのは寂しいですけどね。今後のですね、ただ当チャンネルの戦国ものゲームの予定なんですが、まず太閤烈士伝5、これをですね真田幸村信繁でプレイを予定してますので、こちらもねぜひぜひ皆さんにお楽しみいただければなというふうに思っています。あとは、久しぶりに信長の野望1個前のタイトル天道の PK も久しぶりにやってみようかなと思っています。でちょっとロケ班というわけではないんですけども、久しぶりにプレイをしてみたんですけども、もうね完全に忘れてしまってますねプレイを。なのでちょっとまた皆さんからいろいろと、アドバイスとかご指摘とかいただきながら天道 PK の方もね新しくプレイできればいいかなと思ってますんで、引き続き、戦国ものあと、まあ、三国志もね、戦国もののくくりの中で、基本的には毎日16時に更新できるように頑張ってプレイの方をしていますので、引き続き応援の方よろしくお願いいたします。で、ここでね、アクションパートに入っていきますが、ここはですね、まだ、引き続きお話しているように、プレイと実況を別々に撮ってますので、この後のですね、アクションパートから実況、しながらプレイになってます。ここは武田側に寝返ってくれるって言ってる今川の武将を迎えに行くというアクションパートになりますね。で真田の里の中をまあ探しながら今川方の朝比奈と瀬名の両武将を探しながらというようなところになりますね。なのでなんかものすごい苦戦するようなところではないかなと思います。今取ったこの神々しい種がですね結構なかなかレアなアイテムっぽくてなかなか見つけられてないんですよね。まあ、物語をもっと進めていくと神々しい種なんてここでいっぱい手に入るよとかねそういうのもあるのかもしれないんですが、今はまだ神々しい種はね結構レアで集めてる最中です。ここはね、あんまり敵も強くないのでこのままちょっとダラダラプレイにはなってしまうので続けさせていただいています。無策である。いい。まあ、ちょうど今日から本当にタイに遊びに来てるんですが、まあ、夜はねちょっとあまり詳しくお話しするといろいろ支障が出てくるので、興味ある方はツイッターの方を見ていただければなと思うんですが、昼間は特に暇してますんで昼間にね持ち込んだビータと収録機材を使って収録の方はしていきたいなと思ってます。でその収録する対象というのが先ほどお話した太閤烈士伝5の真田幸村でのプレイと、あとは天道 PK ですね。
こちらの方をタイのホテルの方から収録をしていきたいなと思います。まあ、基本的には夜は夜遊びをして、昼間はちょっとマッサージに行ったりとか、まあ、それくらいしかやることがないんで、収録をね、ある程度しながら、昼間は寝たり、まったり過ごそうかなと思ってます。あと、これもちょっとツイッターの方をご覧いただいてない方は何のこっちゃいって話になると思うんですけど、最近筋トレとダイエットを進めてまして、まあ、昼間はプールに行ったり、あとはフィットネスジムに行ったりとかね、まあ、そういったことも、まあ、せっかくタイに来たんで、していきたいなと思ってます。で、観光はもう、タイ何度も来てまして、一通り全部見終わってるので、新しく観光するっていう予定は全くないです。なので、まあ、昼間は、ホテルにあるプールに行ったり、トレーニングジムに行ったり、ゴロゴロしたり、収録したり、で、マッサージに行く以外は、ちょっと外出はね、今回もしないかなと思います。で、前回タイに来たのが10月だったかな。来たんで、まあ2ヶ月ぶりに、ここに来たわけなんですが、まあホテルは基本的に毎回同じところ使ってるんで、もう買って知ったる感じにはなってるんですよね。まあただちょっとホテルの部屋のグレードに関しては、その時の、資金繰りとか、あとは部屋の空き状況とかでね、少し変わってくるんですが、まあ部屋からあまり出ないんで、ちょっとね、タイがどんなところなのかなっていうのはあまりお届けする機会がないんですけども、外出した時には、ちょっとタイの街並みなんかもね、ビデカメで撮って、動画の冒頭なり、合間なりに、ちょっとでもね、ご紹介できればいいかなと思います。で今一人、武将、今川方の武将を見つけてますので、もう一人ね、見つけに行っているというところですね。ここで朝日奈を見つけて、ミッションとしては達成になります。で、この後は先ほどからお話しているように、アクションパートに入っていきまして、そのアクションパート自体は、実況と収録を同時にやってますので、そちらの方もね、続きお楽しみいただければなと思います。生涯真田家に尽くす所存ですぞ。そうだな、お前の気持ちはありがたく受け取ろう。では、ここからですね、アクションパート入っていきたいと思います。時が惜しい。急ぎ、本狂わに向かうぞ、正幸。は、なれど、王城の警戒も厳重。兵が各所を見回っております。敵に蹴取られては偵察になりません。見つからぬよう、注意して進みましょう。正幸が馬に乗って、そろそろ交代の時間だな。勝頼が
徒歩っていうのもね、なんなんで降りましょう。ここは城の警備は万全、この見回りをかいくぐって近づく者はいまい。さぞ落ちぬか、あの者を覗かねば進めません。迅速のうち道を開きましょう。くせ者、まさか武田の。スクイ城は海への進路の途上にあります。ここから兵を出されては危うい。背後を突かれることになりかねないものな。故に備えを見定めておかねばならぬ。はい、さらに可能であれば痛手を与え敵の出陣を牽制しておきたいところです。敵に蹴取られずに済んだか。うまくいった。騒がしい、何事だ。戻ってきますね。これは間違いの時間だな。開門。見回りが動いたが、あちらからは進めぬな。少しでもこの城の戦力を減らしておきたい。ここの敵を倒せば本クルワに抜けられるはずですね。洞窟を突破するため守備頭を撃破。なるほど。ならば強行突破だな。一気に蹴散らすぞ、マサユキ。今のうちに行きましょう。馬を置いてきたのがバレなきゃいいけどな。守備頭がいた。硬いですね、持ってる守備頭。七種の割には戦果もなく引き上げ、一人残らず。さらに追撃を受けるなど無念だな。それも親方様のお考えに近い。そうなのか。この戦の意味とは一体。硬いね、やっぱり。騒がしい、何事だ。早く撃破しないと。さっきの、見回りに注意せねば。そうなのよ。さ、先に急ぎましょう。これが最後の守備頭かな。想像し、見回りを増やすべきではないのか。さらに新手か。これ以上進むのは難しいか。マサユキ、私が北条の兵を引きつける。お前は山道から回ってボンクルワを目指してくれ。山道を突破しろか。あっち側にも索敵兵がいるのかな。クセ者がいるぞ、援軍を頼む。開門。勝頼様、おとりなら私が。行ってしまわれた、無茶だ。配置替えの時間だな。武田が来たのか。急ぎ手助けするぞ。このまま引きつければ山道が開く。マサユキ、頼んだぞ。開くね、確かに。こんなに紛れ込むのか。風魔小太郎が参戦。助けの時間だ。確かこちらの方から。
から見回るか。そこもまた我が術中である。やれ。うわ、槍ぶすま的な炎が結構来るな。さあ、門頭がいる。守備兵も硬くなってるな。迅速攻撃でこう蹴散らせる感じではなくなってきてますね。ここまで来ると。無双ゲージをできるだけ貯めてから進みたいところではあるんですが、自慢にならん。なんとかクリアですね。戦果は上々です。急ぎ戻りましょう。されど勝頼様、二度とこんな無茶は。逆の立場であればお前もためらうまい。同じことだ。それは無論のこと。こいつだけは逃げないでいる。勝頼。いや、ここはもう武田の人種になったってことかな。今武田のね、旗印が立ってましたもんね。お、六門戦が全部溜まったかな。これで次が、長期合戦駿河侵攻の最後の戦いになるんじゃないかな。正幸、こたびの北条攻めは誤りだったのか。このような益のない戦は。いいえ、親方様はすでに目的を達しておられます。故に迅速に軍を引かれたのです。父上の目的。こたび上杉は動きませんでした。それで十分です。上杉、そういえば北条は上杉と結んだのだったな。はい、されど武田も上杉と和睦している。義に縛られた上杉はどちらも攻められなかった。上杉頼むに足らずと見た北条は武田との関係修復を図るでしょう。なるほど。ただしそのためにはもう一押し、我らの力を見せておくべきですが。親方様、北条のご詰めであった北条氏輝らがこちらに迫っておるようでございますぞ。思いのほかたくさん連れちゃったみたいだね。
何をのんきな。ここは急ぎ撤退を。ここは軍を二手に分けましょう。貴様何を申しておる。策を申し上げております。別動隊で志田峠を迂回し敵の範囲を突きます。奇襲してきた部隊をさらに奇襲するわけじゃな。面白いが、別動隊にあまり兵は避けぬよ。無論です。大部隊で動いては敵に悟られる。ごく少数の兵を率いて私が当たります。バカな。大軍に囲まれようとしておるのに軍を分けるなど。正幸が奇襲を成功させるまで持ちこたえればいいだけのことだ。若殿。父上、正幸の策に任せましょう。策がなるまで本陣は私が必ず守り抜いてみせます。勝頼様。よかろう。頼んだよ正幸。はブーンを祈るぞ正幸。は勝頼様。さては次のアクションパート入っていきましょう。今回は正幸、さらには信玄、この2人でいきましょう。勝頼とあと左近、島左近もねプレイアブルとして使えそうでしたが、ここは信玄と正幸でいきます。まず狩姫を無双奥義で撃破、手柄の話です。勝頼の体力を半減させない、信玄で氏康を撃破ですね。では早速いきましょう。勝頼と信玄は同じところで、正幸のスタート地点から早川殿と狩姫を一気に取りに行きましょうか。これは完全初見プレイになります。北条の背後を取った。だが策はこれから。東に向かい味方を呼び込む砦を確保する。お、高橋ないけど、高なし。本陣は私が守り抜いてみせる。
私の策を信じて勝頼様は戦ってくれている。さてちょっと一回切り替えますか。切り替えられない。今は切り替えられないね。宇治国を撃破せよか。宇治国がどこにいるかだな。宇治国がまだ先か。ちょっと先が長いな。正幸に頼まれて参りました。おとも捕まっています。ありがたい、感謝するぞ。気の回るやつだ。開門。よし、次はあの砦だ。だが兵を分けて奇襲に及ぶと、エラが不意をつかれようと、ここは落とさせぬ。開門。なかなかやるではないか。本当に期待を裏切らないか。小田原城に手も足も出せず逃げ出したくせにしぶとい。私たちは誘い出されてしまったのかもしれないわね。見えている。マサユキ、見事。資料の深いものの藤だね。さてと、先を急ぎましょう。あとはあの砦の内気はうまくやっているだろうか。わか、わしの働きをご覧いただけましたか。この程度造作もありませんぞ。開門。これで砦の確保は完了だな。ない、大事ないか。おい、信玄とここで合流したね。礼を言うのは早いだろう、マサユキ。すべては勝ってから。ちょっと無双ゲージを貯めるためザコ敵を一掃しに行きましょう。信玄はまだ余裕がありそうでしたからね。勝よりもまだ余裕がありましたので、この辺のザコ敵を一掃しつつ無双ゲージを貯めていきましょうか。もうちょっとね、マサユキも攻撃力がついてくると楽に敵をゴロゴロ投げ倒せそうな感じなんですけどね。パワーもまだ残ってるね。よし、こっからじゃあ船なりを一気に削り取りましょう。
ち取ったり。で、手柄は氏康は信玄だよね。OK。で、海姫も無双儀。ちょっとこの辺りも勝頼の周りにうろついている敵を消しときましょう。そろそろわしにも見せ場をもらおうかね。はい、父上、参りましょう。親方様が動かれたか。もう少しで強力になる。次休が来ればまた戦況が上がる。今のうちに参らせておくとしよう。綱重殿が倒されるなんて。氏照たちや備えの部隊を動かさないと。悪いが、弟殿たちは撃たせてもらった。方々、参りましょう。武田軍が背後に回り込んでる。これじゃ攻撃されてしまうわ。姫様は私が守る。おらー、すげえ勢いで出てきたな。海姫を撃破ね。申し上げます。氏康ら北条軍本体まもなく到着の模様。無双儀で倒さなきゃいけなかったよね。確か海姫に関しては。ここは早川殿を倒してから信玄に切り替えて、信玄で氏康を撃破だよね。三郎の勝頼への接近を阻止か。阻止ってなるとこの成田氏長を相手にしているよりもさっさと先に進んでいった方が良かったりするのかな。親方様の横暴、何者にも阻ませはせん。いや、三郎に接近されたのか。どこにいんだ三郎は。いた。消しとくか、三郎に関しては。硬いな思ってる。
という無様な。で信玄に切り替えたんですが、シゲか、なるほど、氏康は画面の中央やや左側ですね。じゃあここで無双ゲージを貯めて一気に氏康狩りに行きましょう。サコンがいるな。お、正幸がもう到着してるか。手柄は宇治安をゲリアか。で、今相手にしてるのは宇治政。じゃあ先に宇治政を潰しておきますか。いたな、宇治康。宇治康を撃破すればこの戦いも終わりますね。宇治康はどれくらい硬いかだなと。ちょっとこっちに連れて行きましょう。なんか正幸がすげえ頑張ってくれちゃってるけど、一回こっち来てよ。戦いづらい、非常に。なんかもう単純にここでこれやってるだけだな。もうちょっとこっちに来てくれないと当てづらくてしょうがない。よし、これでこの駿河侵攻もクリアできましたね。チェ、仕方ねえ。はい、客だ。みんな、ご苦労じゃったね。さあ、会に戻ってゆっくりしようか。ミッション、ボーナスミッションね、サブローの勝頼への接近阻止がちょっとできなかったですからね。他は、見えてるやつはできたのかな。うん、見えてるやつは全部できてますね。は
はい、というわけで長期合戦無事に勝利することができました。いかがでしたでしょうか。次回はこの続きをさらにプレイしていきたいと思います。見事な働きだったな、正幸。本当によくやってくれた。勝頼様が持ちこたえてくれたからこそです。勝頼様が私を信じてくれたからこそ。お前を信じるなど当たり前のこと。褒められるようなことは何もしていないぞ。勝頼様、お前がいてくれれば私も跡取りとして立っていられる。これからもどうか私の力になってくれ。はい、というところでここね見ていただきながら、今回の動画としては終わりにしていきたいと思います。最後までご視聴いただけた方本当にありがとうございました。また次回もよろしくお願いいたします。親方様、恐れ入ります。若い者たちがこうして活躍してくれる。今の小山田信繁の点々点っていうのがこの後の裏切りを暗示している感じなんですね。あってこその武田君ですぞ。若造どもが調子に乗り寄って。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。